どうも、マサオズアウトドアチャンネルようこそ、マサニーです。そして、ブルックライン店長のコナイです。さあ、ということで、今回もコナイと撮影していきます。よろしくお願いします。お願いします。で、今回の企画はコナイの最近の購入品紹介ということでいきます。相変わらず買ってますか？相変わらず買ってます。購入品紹介は久しぶりだっけ？ですね。ね、久しぶりですね。うん、そうですね。でも溜まってますね、それは。溜まってますね。まあまあ、あのネタが尽きることはないですから。はい、はい、もちろんです。相変わらず買って、まあこれ、まあ、やっぱ秋に向けてですね。やっぱ買い足、はい、買い足で、はい、うん。で、結構去年とはだいぶ気分が変わりましたね。変わってますね。はい、かなり変わってますね。かなり変わってます。最近この秋に向けて、はい、購入してきたものを紹介していただきます。はい、じゃあ、はい、まずじゃあ早速一つで、はい、はい、お願いします。はい、一つ目は、はい、こちらです。はい。はい、ちなみにこれ今日買いました。お得意 あの動画撮影前に買い足す。はい、はい、はい。さすがですね。こちら、はい、はい、はい。90年代ぐらいのエディ・バウアーの、うん、エディなんだ、はい、エディです。のヘンリーネックボーダーロンティです、うんうん、はい、最近何この、まあ前回の動画で紹介したクーティー、うん、はいはいはい、ボーダーシャッティスもあるじゃん。そうですね、そうですね。最近は結構ボーダーにハマってんの？ボーダーハマってます。なんでか知らんすけどボーダーいいなはいはいはい、はい、そうなんですよね。っていうのは結構多分僕今気分が割と 90s のストリートっていう感じが割と気分なんですよ。なるほどね。なんで、うんうん、なんかやっぱそこの90年代のスタイルにボーダーってやっぱ欠かせないな。まあちょいダサだよね、うん、なんかね、ちょっとレトロボーダーっていうんですか、はい、なんで、うん、なんかボーダーはまあもちろんブルックラインでもつい買い付けちゃうし、お店でもなんかいい配色のでいいサイズのボーダーないかなみたいなのは、うんうんうん、まあなんかこういろんなブランドとか、うんうんうん、いろんな古着屋さんでも、うんうん、なんか探しちゃうっていうのがあって、あ、なるほどね、うんうんうん、なんかこれは、まあ、ロンティーをちょうど欲しかったんですよ。はいはいはい、はい、でサイズと、うん、まあ、この僕なんか細い綺麗なボーダーよりやっぱちょっとこの、うん、なんていうんですか、ね、太め太めだったりちょっとこうランダムだったり、はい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 、あんまりこうベーシックじゃないのが結構好きだったりするので、あ、まあちょっとデザイン性があるというか、そこに惹かれたって感じですかね。うん、はい、なるほどね。はい、まあ後で着用の動画を、はい、撮らせていただきます、ね。はい、まずこれが一つ目ですね。はい、エディバウアーの、ボーダーヘンリーロンティです。はい、はい、じゃあ続いて二つ目いきます。はい、二つ目は、はい、うわ、これいいな。これね、これいいね。こちらです。はい、はい、これが、カーハット、はい、スーパーフェードフーディです。はい、ポロス、うまい、うまい、はい、はい、いいですね。でこのフェードの仕方やばいね、はい、どうやったんだこれみたいな、なんかブリーチかけたみたいな感じっすよ ね。もう洗濯し、その丸めたまま本当に本当にそうそうそう、ぶん投げて、はい、なんかサンフェードしたみたいな感じになってるよね。うん、なんか久しぶりにカーハートって感じなんですけど、はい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 、多分まあ一昨年とかかな、うんうん、結構カーハートのアイテム、ね、はい、めちゃめちゃ着てたんですけど、はいはいはい、なんか今カーハートのダックももちろんかっこいいなと思うんですけど、このなんかカーハートの、うん、このフェード系が結構今気分っていうか、ちょっと、はい、まあこれもお店の買い付けに反映させたりとかもしてるんですけど、なんかいいなと思ってて、でこれでかいんですよ、めちゃめちゃ。サイズ表記は、表記は切れてるか、何か、あ、もう薄々だね。あ、見れるっすね。いや、見れないっすね。見れないっす。まあでも XL、はい、めちゃめちゃ大きいです以上、はい、うんうん、それかそれ以上だね。そうですね、うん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 、でまあ、あの前回の動画でも言ったんですけど、うん、秋もショーツ履きたいなって思ってて、はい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 、ショーツに、さっきのヘンリーもそうなんですけど、ショーツにこれ合わせたらかっこよさそうだなって、うん、ああ確かに確かに、はい、うんうん、なりましたね。じゃあこれはもうショーツ合わせ、はい、っていう頭でかがメインですかね。 あとまあ太い、僕最近太いシルバータブとかも結構履いたりするんで、はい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 、太いパンツとかで合わせてズルズルっと着てもかっこいいな。もうダボダボコーデ、ダボダボで、はい、なるほどね。これいい
いよな、うん、でも元ネイビー系ですよねそう、うん、僕多分あとこのパキットネイビーとかやったら、はいはいはい、多分なんか僕黒パンが多いんであんまりかなと思ってこのヘイトだから、はいうんなんか選んだっていうちょっとグレーみたいになっとるっていうところが結構これいけんなと思ってこれは購入しましたね。まあ、近年カーハートのアイテム、はい、特にまあデトロイトが一番こう人気になって高校、うんねはい、で今年はダブルニーとかはいはいはいそうですねかなりバチョンダブルニー上がりましたね。言ったじゃん、はい、まあ、だからもう全部上がりそうだよね、うん、そうなってくると、うんうんうん、カーハートのアイテムっていうのはそうですね、うん、だからもう実際古い新しい関係なくなって、はいできたじゃん、うん、カーハートは、うんまあ、だからこの辺ももちろんその値上がりする可能性もあるし、ねうん、欲しい方は早めにっていう感じで、はいまあ、でブルックラインの買い付けとかにも早い、うん、そうですねこういうちょっとフェード、うん、まあなんかこれも最近のセレクトとかコレクションとか見てると結構このフェード系が、うんああねまあ、ちょっと Y2K の流れとかでまた注目されてるところに、はいはいはい、やっぱこれワークブランドのって大体フェードとかもボロボロの多いじゃないですか、はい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 、ただその辺はブルックラインの買い付けにも結構反映させていきたいなと思ってます、はいいやこれかっこいいな、はいはい、これが2つ目ですね。2つ目です、カーハートの、スーパーフェードフーディーです、はい、スーパーフェードフーディーそんな単語そんな単語ねえか続きまして、はい、3つ目いきましょう、はいはい、3つ目はまた出ましたよボーダーですねボーダーです、はい、これちょっとタグ検索してるんですけど、うんうんうん、あれ一応そのお店さんいわく 80s の、うんはい、80年代のボーダーのそうです、ねスウェットですね。スウェットです。はい、はい、いいですね。これもね、まあ、ペラークって多分コットンポリなんですけど、ね、フェードが結構してる。まあ僕今着てる T シャツみたいな感じでこのグラデーションボーダーですかね。はいはいはい、これがなんかちょっと普通のボーダーよりも。アートみ感じるというか、確かに確かにそこに惹かれて購入しました、うん、あとこのボーダーの色いいよね色いいですよねこの色めっちゃいいよねグリーンにこれあの発色が強いやつだったら全然違うじゃんそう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 このフェードしてる感じが決め手だったんですね、うんうんうん、これはこれいいよね、うんはい、でこれも結構デカめだねそうです身幅はあるんですけど丈はそんなに長くないですあこれはあ、はい、なるほどね、うんうん、ですねまあ完全に今の気分のサイズだ ね、 そうですねこれも太パン合わせてうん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 着たいなっていう感じですね。はい、3つ目っす、ね、3つ目っす、はいグラデーションボーダーのスレッドです、はい、はい、ありがとうございます続いてラストですね、はい、続いてラスト、はい、ラストは、はい、こちらですまたちょっとイメージないものを買ってきましたね、はい、ですね、はい、なんすかこれはこれはフェンディあ、フェンディ、はいはいはい、デザイナーズブランドフェンディの総柄ニットですねあ、これニットなんだニットなんですよへぇはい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 、アクリル系だと思うんですけどね、うんうんうん、素材は、うん、なんかこれね、うん、惹かれて、うんうん、なんか最近僕、うん、割と、うん、なんだろうストリート、はいはい、ニューヨークのストリートとか、はいはいはい、ちょっとそういうのも結構興味があって、はいはい、いろいろ見てるんですけど、うんうんうん、なんかこれその黒人さんとかが太パンとかに合わせて着てそうじゃないですか、はいはいはい、でドレッグねそうそうそうこれとかスキンかみたいなちょっとゴールドのネックレスつけて、はいはいはい、ちょっとなんかヒップホップのり、はいまあ、金髪坊主とかがね、の人とか、なんかちょっと、そうなんです、そうなんです、そうなんです、わかるわかる。なんか、うん、僕最近、割とヒップホップとかも、ちょっとなんか聞くようになって、うん、そうなんです、なんかそれ、そういうカルチャーとか見たときに、やっぱこういうなんか総柄ニット着て、太、はいはい、パンの感じに、うん、ゴールドネックレスみたいなのが、はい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 、またちょっとかっけえなと思って。ああ、かっこいいよね。そう。それをちょっと彷彿させたっていうところもあって、ね、はいはいはい、はい、これは購入しました、ね。ああ、はい、なるほどね。そうなんです。やっぱそういうニューヨークのスタイルでちょっと表現したいみたいな。はいうん、そうですね、そうですね。はい、いいね、いいね。かっこいいな。まあなんか、あ、多分インナーで使ってもめちゃめちゃいいかなと思って、これいろいろ汎用性があるニット、かつ存在感っていうところで、確かにこれは購入しましたね。これサイズは、はい、結構デカめですか？ですね。でも、うん、さっきのスウェットよりちょっとちっちゃいぐらい、はい、身幅は肩はちっちゃい身幅あるんですけど丈短い丈短いよ、ね、はい、この感じですね。なるほど、表記ないですね。あ、はい、でもかっこいいな、はい、でも一応ちゃんとメイドインイタリーはいはいはいですね。あ、なるほどね、こっちです、はい、それが4つ目ですね、4つ目です、はい、はい、フェンディのソーガレット、はい、はい、で今回はこの4つ目、はい、はい、紹介していきまして、はい、続いて着用の動画も撮らせていただきます、はい、よろしくお願いします。
はい、こちら1つ目、はい、エディバウアのオーダーヘンリーネックローティーです。はい、これは色味がネイビーではない、ネイビーかな、ネイビーパープルっぽいパープルに近いネイビーだね。あー、これめっちゃいいね、はい、うん、で、着方的には、はい、なんか、まあ、白 T か変、うん、サーマルサーマル入れたいな、入れたい感じ、はい、感じで、前前開け、はい、あ、この着方めっちゃかっこいいね。こういう感じです。なんか1枚ペロンって着るより、うん、ちょっとレイヤード感ある方が、うんうんうん、白入っとった方がいいなっていう、うん、確かに確かに、おしゃれ感は出る、はい、うん、そうですね。で、後ろどんな感じですか？まあ、結構緩めだね。そうですね。ああ、完全に肩落ちきって、はい、まあ、でも着丈は長すぎず、そうですね、っていう感じ。トップスシルエットですね。うんうん、なんかめっちゃかっこいいな。袖のたまり方、ここも絞ってない感じが、あ、確かに確かに、なんかいいですよね。うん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 、めっちゃいいね。袖のたまり具合もちょうどいいし、はい、うん、はい、これが一つ目ですね。はい、一、はい、つ目はボーダーエディのボーダーヘンリー。はい、はい、ありがとうございます、はい、さあ続いて2つ目、はい、はい、こちらカードのフェードフーディーです。スーパーヘードフーディー、これいいっすね。これやばいっすね。このフェードの仕方めちゃめちゃかっこいいね、うん、はい、あ、素晴らしい。じゃあ後ろ見てもらっていいですか。うわ、いいね。いや、完璧っすね。これも一発サーマル入れたい感じ。そうですね。なんかちょっとレイヤードした方がいいかなって感じ。うんうん、うん、なるほどね、うん。で、基本ショーツと合わせたい。そうですね。感じ。はい。まあ本当に今回今みたいな感じが押したい感じだね、うんうん。なんか海外のちょっとストリートか。はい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 。なんか外国人ってショーツめっちゃ履いてるイメージあるよね。まあ、うん、そうかな。シーズンとかありません。まあまあ、暑がりのイメージはあるかな。そうそうそう、そんなイメージ。なるほどね。これは2つ目ですね。はい。はい、カードのスーパーフェードフッ。はい、ありがとうございます。はい、続いて3つ目ですね。はい、はい、こちらが。80s のグラデーションボーダーセットです。はい。はい、これまたいいサイズ感ですね。いいサイズですね。うん。ただこの色もめっちゃいいな。うん。うん、いいフェード感ね、うんうんうん。で、これを着るときはパンツはどんな感じですか。パンツ、これ今履いてるのがシルバータブ、リーバイスのシルバータブなんですけど、結構太パンで合わせて、うんうんうん、丈短く取って、うん、伸び幅の感じを生かして。へー、そう、アームホールめっちゃ太いね。めっちゃ太いです。めっちゃ太いね、はい、そうなんです。このバランスがなんか絶妙だなって、うんうんうん、うん、買いましたね。いや、これ、あ、いいね。後ろも背中めっちゃかっこいいな。いいですね。うん、肩の落ち方とも、めっちゃ落ちすぎてるってぐらい落ちてるけど、はい、着丈はめっちゃ、まあ、割と短めっていうバランス、はい、まあ、これめっちゃいいな、はい、これが3つ目ですね。はい、のグラデーションボーダーです。はい、ありがとうございます。はい、続いてラスト、はい、フェンディの総柄にめっちゃ似合うね。ありがとうございます。ちょっとなんかこう、悪な雰囲気も出るって感じだよね。はいはい、そうそうね、ああ、これめっちゃいいな。僕としても、総柄ニットなんて、今まで全然着たことなかったんですけど、うん、はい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 。これ気分に、めっちゃハマる。これまあ、フェンディの F? そうっすね。かね。そうっすね。はいはいはい。の総柄ね。はい、うん。で、これも、うん、まあ、フルレンのパンツ。そうですね、これもさっきのスウェットとバランスに似てて、なるほどなるほど、なんだろうな、身幅はあって、縦短め、うん、なので、うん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 、この太いパンツを合わせることが多いです。なるほどね、はい、いや、これめっちゃ似合うね。ありがとうございます。すげー好きだわ。いや、めっちゃいい。うわ、悪いねー。悪だね、これは。あ、僕らしいニットなんじゃないかな、うん、確かに確かに、はい、めっちゃいい。はい、はい、これがラスト4つ目、はい、フェンディの総柄。はい、ありがとうございます。さあ、ということで、今回は高台の最近の購入品、はい、紹介してもらいました。ありがとうございます。いや、しかしこれめっちゃ似合うな。ありがとうございます。なんか最近まだまだ狙ってるものあるんですか。いや、気分的にはボーダーいやいや、いっぱいあるじゃん。でもだいぶなんかテイストも、うんうん、なんだろう、似てるようで、はいはい、ガラッとサイズバランスとか変わってきたので、うんうんうん、ちょっとなんかまたその気分に合うものがあれば買い出していきたいなとは思ってます。うん、あー、なるほどね、はい、ボーダーはなんで入ったの、そこに。ボーダーはなんか、う
ただちょっと、うん、僕そのショーツ履き始めた時から、はいはいはい、なんかイメージは本当に西海岸のちょっと地下っぽい感じ、はいはいはい、でなんか割とこうなんだろう、こうマルチボーダーとか着てるイメージだったり、はいはい、ゆるくね、うんうん、とかあと結構ナインティーズのスケートファッションとか、はいはいはい、なんかその辺のとかを見てた時に、うん、あボーダーさらっと着とったらかっこいいなみたいな感じで、結構ボーダーがに興味が出てきたみたいな感じがあります。なるほど、ね、はいはい、まあ今回はこんな感じで、はいはい、まあ、まだまだポチって届いてないやつもあるんですけど実はありますから、ありますから、まあ、その辺もまた含めて、はい、購入品の紹介がまたあればね、はいはい、あの撮影協力していただくという感じで、はいはい、よろしくお願いします。で今回はこんな感じで、はいはい、終わりたいと思います、はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。バイバイ。キリー。